スターダストウェブをご覧の皆さん、こんにちは。少し山啓太です。早速ですが、究極の2択に答えていきたいと思います。お願いします。急遽1日休みになりました。 A 外でアクティブに過ごす、 B 自宅でゆっくり休む。いや、僕は B ですね。やっぱり急遽1日休みになったら昼まで寝てたいんで、やっぱり自宅でゆっくり休みます。語ってください。 A 最近ハマっていること、 B 尊敬する先輩。じゃあ B 語ります。尊敬している先輩、佐野隼人さんなんですけど、僕そのエビダンの方もやってて、その隼人さんってエビダンの活動も俳優の活動もどっちも両立して、すげえなって、自分もそうなりたいなって思うんですよね。映画監督に大抜擢、撮るなら A ラブコメディ、 B アクション超大作。そうですね、どっちも出たいは出たいですけど、アクション超大作かな。なんか個人的に、なんか全然アクロバットとかできるとかそういうわけでもなくてなんですけど、やっぱりそういう作品撮るときって絶対そういう練習とか出てくるじゃないですか。で、僕なんか普段何もないときに頑張ろうとすると頑張れない人間なんで、なんかそういうきっかけがあったら嬉しいなって思います。演じてみたいのはどっち？ A 事件の犯人役、 B 主人公のライバル役。そうですね、主人公のライバルかな。恋愛ドラマ系で主人公のライバルとヒロインくっつけって思っちゃうこともあったりしたんで、そっちかなって思います。山啓太が特技を披露。 A がダンス、 B 金玉。ダンスやります。ありがとうございます。10月より BSTBS にて放送スタートの、火曜ドラマ9天狗の台所シーズン2に、イズナ音役で出演します。シーズン1に引き続き、今回も綺麗な自然を生かしたりだったとか、美味しい料理だったりとか、その中でもストーリー性もしっかりとある作品なので、ぜひ見ていただけたらなと思います。ぜひご覧ください。また、現在ニコプチで、メンズレギュラーモデルを務めさせていただいています。ぜひこれもチェックしてみてください。以上、越山啓太でした。バイバイ。